楽しみです。来ましたよ。でかすぎる箱がリアルフォース機動戦士ガンダム逆襲のシャアサザビーモデルです。そうトープレのリアルフォースガンダムコラボモデルです。4モデルあって乳ガンゼータサザビー100式あるんですけども、こちらはサザビーモデルです。箱がとにかくでかい。これ見て、これほらこんなサイズです。普通のねコンパクトのキーボードこんな感じですよ。こんな感じなんで箱だけでですねもう2つ分余裕で超えるぐらい、なんかこれが本体な気がしてきたすごいですよ。だからモデルによってですねそれぞれ箱が違って箱にああやってプリントされてます。箱が本体ですね。今回ねこのモデルがセールされてて発売当初は約6万円したんですけれども3万6,000円に値下げされていたのですごく悩んだんですけども思い切って購入しました。というのもちょうどねその日が休日で逆襲のシャアとユニコーンをアマプラで見ててなんかすごい縁を感じたんで、じゃあ行くかというところですね見せてもらおうか。サザビーの性能とやろう。早速開けていきましょう。中に2つの箱が入ってました。おそらくこちらパームレストだと思います。で本体という形でなってこれがワンセットです。パームレスト赤、おシャアですね。フルフロンタルではありません赤い、いいですね。なんかチルトみたいな滑り止めみたいなのもついていて、で取扱説明書もあって、おーいい赤ですね。プリントされております。シャアがプリントされていて、ここにつけろってことなんですね。ここに先ほどのシールで滑り止めつけてねというモデルです。いい音です。これだけでも別売りしてほしいっていう人いたぐらいですね。確かにいい質感してます。これがあるだけでですねだいぶイメージ変わってきますからね。いいですね赤。それじゃあ本体見ていきましょう。じゃん。これが赤ですね。赤い。ちょっと破れちゃった。本体と付属品も赤いですね。赤いケーブルが見えます。これだけかな。これだけですね。付属品はなんとケーブルのみです。ものとしては本体パームレストとあとケーブルです。この3点セットであとパッケージという感じですね。本体はこれ上がトッププレート1枚金属で下は樹脂って感じですかね。いいですねサザビー。これ店頭で何度も見たモデルですね。マーク入ってますね。でサザビーのこれマークも入っていて、でここにネオジオンと入っております。でキーキャップが1つあって、あとはそうですね特にカラーリングとしては黒と赤をベースにしたという感じのモデルです。結構ものによってはこの前面にプリントされてたりとかいろいろなモデルあるんですけれども、コラボモデル結構リアルフォース出してるんですけども、あまりねそんなゴテゴテはせずですね結構シンプルめなカラーリングを選びます。今回もですね機体のベースカラープラスアルファ、何点かちょっと加工が入っているというところですけれども、ここにも何かありますねサザビーの型番、機体の型番がですね入っていますね。で上も赤いのはいいですね。赤ベース好きなんで GX3 プラスがベースになっていますので、リアルフォースのゲーミングモデルですね。店頭でよく見ていいなと思いつつ見ていたモデルです。非常にいいですね。ベースは本当に GX1 なので、これで3万6,000円ならばなしやりで言えばありかなと思います。もともとのモデル自体が高いので、それにパームレストも込みで3万6,000円だったらありかなと思います。ただこれを正直ですね5万5,000円ですって言われたらやはりですねってなるんですよね。それが大多数だったので結果として今に至ってるんだと思います。デザインはすごくいいです。
が55,000円ですよドーンって出されると、結構物足りない部分が特にデザイン面で出てくると思います。基本スペック自体はいいんですけれども、なんか欲しいよねなんか欲しいっていうのが正直なところです。だからこれはすごくいいんですよ。これがついてるっていうのは結構でかいですね。リアルフォースのこれだけでもですね5,000円ぐらいするので、結構ねこのパームレストもともとが高いんですよ。金属アルミかな、だと思うんですけど、こんな感じの軸です。いきましたね。デザイン面でもかなり試行錯誤はあったと思うんですね。それこそ機体を入れるとかそういうのも当然検討段階にはあったと思うんですけれども、あえてこの配列この配色にしたんだと思います。結構難しいんですよね。例えばストリートファイターのコラボモデルだと裏にチュンリーがドーンとかいるとかってあるんですけど、ぶっちゃけね裏に例えばこれ今回ここにサザビーいたとしてもね、やっぱ上がらないんですよね。私ストリートファイターのそのモデル見たことあるんですけど、なぜ裏って思うんですよ。かといってじゃあ前面のどこに配置するのっていう話になってくるので、じゃあここにサザビーいてもちょっとちっちゃいしみたいな、だからかなりねこれねデザインに試行錯誤があったんだと思います。でザ・サザビーだっていうのは、プラスこちらとあと梱包でアピールというところでしょうかね。本体にそういったのがしづらかったんであれば、なんか専用のクリアファイルやステッカーとかなんかプラスアルファがあればガンオタも満足するんじゃないかなというかです。小さいフィギュアとかね大好きですからね。ガンオタはもう本当に小さいフィギュアとかフィギュア系大好きなんで、そういうのをつけるとかするとか、個人的に欲しかったのはこのキーキャップの上になんかそれこそサザビーが乗っかってるのを1キー作るだけでも本当に結構値段するんですけども、そういうのがあるとか、以前ゴジラキーキャップレビューしたことがあるんですけども、そちらは別売りになるんですけども、ゴジラのプリントされているのとは別に1キーだけですね、ゴジラの顔をモチーフにしたキーキャップを作ったんですよ。それがね1キーだけで4,000円ぐらいするんですけども、もう販売直後に品切れです。そういうのもあってもよかったよねとはちょっと今思いますね。もうすでにですね大体感想は語りましたけれども、本体の方を見ていきましょう。日本語配列で3トーンカラーです。赤、黒、そして黄色が一部入っております。トレードマークが何箇所かあって刻印がありつつ、で印字は日本語印字はありません。こちらですね、有線限定の、いわゆるラピッドトリガーみたいな単焦点単反応点を設定できるゲーミングモデルになってます。だから個人的にはねリアルフォースのねやはり R4 でやってほしかったっていうのもちょっと個人的にはあります。背面シルトは1段階ですね。サイドはこんな感じの、ベースはね本当に GX1 プラスをベースにしているので、基本は全部そちらです。それと一緒です。だから他のコラボモデルも基本ベースは一緒なんですけども、変わっている部分はキーキャップとその一部プリントといったところですね。かなり静かです。でこちらですねリアルフォースですけれども GX1 はプラスの軸を使っているので、プラスタイプの軸を使っているので、キーキャップがメカニカルキーボードのキーキャップと互換性があります。 R シリーズはですね専用の軸になっていて、ここの形状が違うのでメカニカルキーキャップは使えないんですね。その辺ですねキーキャップの転用や交換できます。このモデルはさすがにしないですけれども GX1 はそういった特徴を持ちます。私はセールで買ったので正直ですねお得感あります。正直思っていたよりいいなっていう感じです。
どうしても値段先行できて、実際決して安い製品ではないと思いますし、もうちょっとなんかできたんじゃないかって思うところは感じます。ただ本体のこの元々の価格プラス、このパームレストという素材の部分で考えると36,000円という値段で考えれば決してめちゃめちゃに高いとは感じないです。というかぶっちゃけリアルフォース自体がそもそも高いので、元々が高いんですよね。こちらがソフトウェアです。ダウンロード版なんですけども、なんとですね、このキーボードをつなぐとですね、サザビーと逆者のロゴがソフトウェア上に表示されます。びっくりしました。マジかと思ってで、ソフトウェアの機能としては、基本的にいわゆるラピッドトリガーキーボードにある機能が入っているものですね。UI 的にちょっと分かりにくいソフトウェアになっているので、解説していきます。左側に、こう、マイリアルフォース、これ押されてるキーがどんくらいですよっていうので、統計が見れるんですけども、APC っていうのが、いわゆる反応点とラピッドトリガー関連の設定で、キーマップが、これがキーのバインド、設定を変える項目。で、イルミネーションというのが、光り方のカスタマイズですね。光り方のカスタマイズの部分に、アイドル時間というので、いわゆるスリープタイム的な設定できます。右側にシーンとあってですね、4シーン。他のキーボードでいうとこのプロファイル的な感じで、4プロファイル登録できて、通常レイヤーとファンクションレイヤーが存在しているので、実質8レイヤー使うことができるんですね。それはですね、ファンクションと1、2、3、4押すとですね、それぞれですね、今ポポポポって出たと思うんですけど、3押すとパンパンパン。これでシーン3。これでシーン2。シーン1という形で切り替わります。ラピッドトリガー APC、アクシュエーションポイントチェンジャーだっけ？この APC、スロットがですね、実は4パターンあるんですね。この項目の中でも4項目作れるんですね。その4項目作った4項目作ったものをシーン1、2、3、4に選択するといった使い方になるので、ここで変えたからといって、シーン1とかでちゃんと適用しないとですね、うまくなりませんのでご注意ください。結構細かくいろいろできるんですけれども、UI 的にですね、説明が足りなすぎてですね、ちょっと分かりにくい部分結構あります。最短設定にしたい場合は、この一括設定ってやっちゃって、APC、これですね、ここを押して、この 0.8 っていう、ここでもいいんですけども、押してやるとですね、反応点の設定が出ます。アクチュエーションポイント、ダイナミックモードってあります。いわゆるアクチュエーションポイントが反応点なんで、今 1.5 ですけども、これを 0.1 にできます。で、ダイナミックモードがラピッドトリガーです。軸々キーボードで言うとこのラピッドトリガーです。なので、0.1。これが 0.1、反応点 0.1 のラピッドトリガー 0.1 設定です。ラピッドトリガーっていうワードがないので、このキーボードではダイナミックモードというワードになってますので、ご注意ください。で、これが APC の1番。というところに搭載されているので、シーン1だと APC1 なので、シーン1にすると 0.1、0.1 設定になるし、今これシーン2に変えますけれども、シーン2に変えると反応点 1.5mm の 0.3 設定になっています。SOCD は、このキーボードではキルスイッチという表現になっていて、ここにあります。ここをオンにして、W と S ってありますが、A と D、基本的にこれですね。A と D になると思いますので、後入線にするか先入線。基本的に後入力を優先するんだと思うんですけど、それをこの APC1 に適用する。APC1 のここのレイヤーですね。このレイヤーには、キルスイッチのこの A と D、要は SOCD の A と D が適用されましたっていう、口頭で説明するのもちょっとややこしくなるぐらいですね。ちょっとですね、不親切なんですよね。ユーザーインターフェース分かりやすくできないかなと個人的に思う。非常に思います。そして、その上で、キーマップも4項目、4レイヤーあってですね、それぞれシーンに割り当てることができるんですね。ここでキーマップ3を設定しておけば、このシーン1ではキーマップ3が使われますよ。といったような感じになります。だからちょっとね、
わかりますよね、わかりにくいのが。そうなんですよ。ソフトウェアもうちょっとなんか UI なんとかなんなかったのかなって思うんですけど、結構できることをいろいろ詰め込んだ結果、こうなってます。例えば、レイヤーとしては、通常レイヤーとファンクションレイヤー。ファンクションキーの位置を変えたりもできます。で、ファンクションレイヤーに関しては、ほとんど入っていないです。入っているところとしては、ここですね。ファンクションとホームとかのこの辺。で、これイルミネーション変えられます。キーキャップがもう真っ赤なので、割とですね、レインボーにしてもですね、こういう形で、色味はですね、赤くなります。こう光を消すと、ちょっとレインボーで光ってるかなって感じなんですけど、基本的にどの光をやってもですね、このモデルはほとんどですね、赤く光ります。これなんか今レインボーで光ってるんですけども、赤いですよね。キーキャップのカラーの方が優先されます。ここになんかいろいろとあるので、例えば J キーをここにやったりとか、こうやるのかな？こうやるんですね。こうやって持っていって、ここに割り当てることができます。で、項目が実はかなりあってですね、無変換、変換、円マークといったキーも当然できますし、コントロールとか Windows とかのキーとか、あとですね、キーマップセレクト、マップモーメンタリーといったですね、ちょっと独自の設定もあります。あとイルミネーションの明るさを変えたりとかってですね、結構ね、いろんなことはできるんですが、ちょっと説明がね、かなり足りないです。ちょっと難しいなと感じます。結構いろいろできるし、レイヤーも結構あって、カスタマイズ幅は広いんですけれども、それをちょっと使いこなすのに、習熟が必要になるソフトウェアになっております。36,000円であれば、もう十分いいモデルではないかと思うんですが、コレクションアイテムとしては正直ちょっと物足りないです。その価値を見出せば、ガンオタは金を出すんです。ゲーミングキーボードとして出しているのか、ガンオタ向けのコレクションアイテムとして出しているのか、ちょっとですね、その間のところにいるなという感じです。お金を落とすガンオタ層は、もうちょっと何か欲しいなって、多分これを見てる方も感じてると思います。すごくデザインの部分で苦労が見えます。私は36,000円という値段で購入したので、まあ満足かなと思うんですが、やはりそれ以上ってなると正直様子見かなってなってしまうモデルかなと思います。ぶっちゃけもっと高くていいから、10万でもいいからもっと豪華にしたらよかったんじゃないかなっていうのが正直なところです。なぜならそれでもガンオタは金を出します。だから豪華版スペシャルエディションで20万円でいろいろついて、それこそフィギュアつきます、ガンプラかメタルビデオみたいな一緒につきます。でこれと一緒に販売しますのも、例えば10点限定とかやって、プラスこういったモデルをスッキリとしたのをカラーリングで4万円とかで出しますっていう戦略であれば、もっと受け入れられたんじゃないかなと思います。だからね、別に高くても正直いいんですよ。全然ね、ガンダム関連は高くてもいいんです。ただ高いなりに理由が欲しいんですよね。といったところでちょっと中途半端だったなと感じの製品ですが、36,000円だったら十分満足度の得られる製品ではないかなと思います。タクシーモデルとかすげえ金ピカですからね。私は赤好きなんで、正直ですね、このカラーリングすごい好きです。でね、この赤のパームレストってまあないんで、これが一番上がってます。でも私個人いろいろ言いましたけれども、気に入ってますんで、愛用していくことになるでしょう。よく言うと無線が良かったなっていうところでしょうか。そんな感じでございました。いかがだったでしょうか。この動画よければぜひチャンネル登録をお待ちしております。それではここまで最後まで見てくれてありがとうございました。また次回、週刊上でお会いしましょう。シルビでした。チャンネル登録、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 チ
ル登録チャンネル登録